はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます、安子でございます。白血病闘病生活の気晴らしいね、自宅から動画を配信していきます。この動画でね、僕みたいに白血病がんになってしまったたくさんの患者さん、そしてそのご家族、お友達が元気になってもらいますように頑張っていきます。そして皆さん、この動画配信をきっかけにですね、ぜひ献血骨髄バンクにご協力ください。皆様の血液が必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、どうぞよろしくお願いします。そしてね、よりたくさんの方々に献血骨髄バンクを知ってもらうために、皆様にもやっていただきたいものすごく簡単なことがあります。それはグッドボタンとチャンネル登録を押してもらうことです。それをするだけで、あとは YouTube を運営している Google にある AI がよりたくさんの方々にこのやすすのチャンネルを勝手に表示してくれます。ものすごく簡単な方法なので、ぜひよろしくお願いします。はい、皆さんの地域でも多少は涼しくなってきてると思いますけども、空気乾燥しません？急になんかね、乾燥し始めた気がするんですよ。というか、湿度が下がってきたんでしょうかね。ここ3日間くらいで急に乾燥を感じるようになりました。あれは金曜日くらいからですかね、その涼しくなってきたのって感じてきたので、リビングのクーラーをね、こう切ってですよ、窓を開けてたんですよ、ガラガラガラってね。その瞬間ね、なぜかこう咳込むんですよね。外気を入れた途端の出来事だったのでね、慌てて窓をピシャッと閉めてですね、クーラーを入れ直しました。外の乾燥した空気を入れ込むよりも、室内の湿度の高い空気をこう循環させた結果、一気にこの咳込みはこう収まりましたね。もちろんこう、マスクはしてましたけども、いやでもしかし、いきなりの咳込みだったんで非常にびっくりしました。湿度が上がるとカビも気になりますけども、乾燥しすぎてね、菌が繁殖するのも嫌ですよね。子供がまだ赤ちゃんの頃にはね、置いてあった湿度計と温度計がこう一緒になったやつあるじゃないですか。あれもないんで、現在の状況をね、確認できなくなってしまっているので、適温適湿を心がけます。早く免疫抑制剤を飲まなくなって働きに行ける体にならないとね、自分のこの中ではいけると思えないので、心から思い込んでこのね、運を引き寄せていきます。はい、といった感じですね。このように感じれるようになったのも、このようにお伝えできるのも、皆様にご協力してもらっているおかげで行かせてもらっているからと思っております。もう一度与えられた命に感謝します。ありがとうございます。皆様のおかげで患者さんらを助けてもらえてます。そしてこれからも困っている患者さんらを助けてあげてください。では何をしていただいたかと言いますと、それは献血骨髄バンクにご協力してもらうことです。皆様の血液が必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、ご協力よろしくお願いします。最後まで見ていただきましてありがとうございました。この動画がいいと思いましたら、グッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。そしてね、この動画、このチャンネルがよりたくさんの方々に届きますことを願っております。本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。僕は元気でーす。